はいどうも、フルコンです。こんばんは、こんにちは、おはようございます。というわけでちょっと久しぶりのお酒動画になっておりますね。まあ最近ちょっと外で飲みが続いていて、家でゆっくり飲むという機会が少なかったので、ちょっと間が空いてしまいましたが、久々に家でゆっくり今日は日本酒をいただこうかなと思っております。はい、で本日飲もうと思っている日本酒ですが、早速ですがこちら、ドン、そう花と読みます。そこまでこれはポピュラーに飲まれているもんでもないかなと思うんですよね。そんなに作られてる数も多くないっぽいので、見たことないね、ああそんなんあるんだっていう方も結構いらっしゃるんじゃないかなと思います。アルコール度数はいいとして、精米部合は 55% のですね、吟醸酒となっております。まあ精米部合っていうのが、そういや前日本酒の時ご説明しなかったかな、米を日本酒作る時の米をどんだけ削るかっていうのが精米部合になってます。で、55% ってことは米を 45% 削って 55% にまでする。で、その残った 55% だけで作るっていうもんですね。だからまあまあ、お米でから作るけれども半分ぐらい削っちゃうんですよね。で、それを削って削って、本当に、すっごい中心だけになればなるほど、吟醸から大吟醸っていうものに上がっていったりするんですよね。大吟醸は 39% とかやったかな、以下とかになっています。なんで今流行ってる獺祭とかのほんまにええやつとかになってくると2割1分とかね、 21% まで削る米の全体の何もうほとんどを削ってしまうようなね、本当に残ったところだけで作るみたいなことになったりするんですよね。はい、まあ吟醸酒フライだと 55%、 これでも半分削ってますからね、すごいことですよね。はい、こちらの方を、飲んでいこうかなと思っております。でまずはね、よいしょ、トクトクトクとついて、はい、冷酒で飲むのが一番おすすめみたいですね。こちらの総花なんですけれども、超特選吟醸酒総花は、高級質素材を、総花酵母と丹波宇治市伝承の技術により、甘み、酸味、辛み、苦み、渋みの五味が見事に調和した他にはない芳醇な香り、華麗な極味に極味かな作り上げました、ということなんですよね。なのでまあまあ、その何でしょう、5つの味が調和した芳醇な香りというところにね、注目して一回飲んでみようかなと思います。これは確かに甘みと辛みまでは感じた。ちょっと酸味と苦味と渋みがまだ感じられない。もう一杯飲んでみます。あ、渋みは感じましたね。うん、まだ酸味と苦味が感じられないので、もう一回飲んでみます。うまい。というわけで、はい、そして今回ちゃんとね、おつまみ、ここ数回ね、おつまみがない回が続いてしまってるので、今回おつまみちゃんと用意してます。はい、こちら。あ、ちょっと映ってない。ですね、こちら、柿の種のわさび味。これ、もらいもんなんですけれども、柿の種って、まあ、お酒飲むときのもう最強のお供じゃないですか。大体何人でも合うみたいなね。で、その中でも、このわさび味ってやつね、熱いんですよね。僕わさびがほんと大好きで、わさびだけを巻いたわさび寿司、涙巻きとかいう場合もあるんですけども、そんなんも好きなぐらいわさびが大好きなんですよ。なんで、で結構これそれなりに辛みが、わさびの辛みしっかりするカキピーになってるので、すっげーうまいんですよ。これほんま酒のお供に最強ですね。マジでうまいです。でちょっとこれは酒が完全に進んでしまう。お、うん、やっぱ苦味は感じないです甘み辛み、渋み、やっぱ譲って酸味、そして旨味が広がる五種の味、総花でした。ありがとうございます。はい
めっちゃ美味しいよこれ。やっぱ吟醸ですからね、いいですね。というわけで、今回はこれぐらいでありがとうございました。そう花一度飲んでみてください。さようなら。